膝を使って滑る。今日の目標はコーナーで両足抜けないように確走する。今日の目標はコーナーで腰を入れて体重乗せて滑る。今日の目標は片足にしっかり乗って雑にならないように滑る。今日の目標は落ち着いてタイム練習する。はい、今日の目標は一歩によって滑る。よし。you